たらこのポンプ見えるかな。これね、なんか微妙に落としてるの聞こえるかな。こいつをなんとかという形で交換します。じゃあ水が抜けたんでウォータープルーフクーリングを外していきます。最後の1本取れました。ちょっとね、ここの周りのガスケット、液体ガスケットっぽいのがいっぱいついてるんで、それを掃除したいなと。ガスケット塗ったんで。一通りね、組み上がったんで、次は、ベルトをもう一回引っ掛けます。引っ掛けてから冷却水出す感じかな。今回これが一番長かった。ようやく服装について今冷却水入れてます。とりあえずね、すごい静かになった。水漏れもしてないっぽいし、もうちょっと様子見てるね。それで判断したいと思います。冷却水足んないんで買いに行ってきます。
すごい静かになった。